犬の鳴き真似で犬を威嚇。ブリちゃんに吠えられ警戒する犬。さらに、他の犬に負けじと吠え返すルリちゃん。広島県ペットの珍百景候補、犬のごとくと吠えるインコがいる光景。周りに犬が多いため自然と犬の鳴き声を真似るようになったというルリちゃん。なんでこういう風に鳴くんですか？インコって結構しっとり起こすんで、ちょっとハイテンションになってそういう感じになっちゃうんじゃないですかね。あ、うなり声までいつにそんな覚えたんでしょうか。今では店内のどの犬よりも犬の声で鳴き続けているルリちゃんでした。犬のように鳴くインコ。